はい、あ、原稿もちょっと目を通していないけれど、はい、行こう、はい、声が二日酔いだ、やばい、大丈夫ですよ、うん、行きますよ、はい、カメラ大丈夫ね、あ、入ってんのね、揃えておいてくれてます、はい、大丈夫です、はい、はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。今日は12月の1日の金曜日ということで、まずは、気になる週末のお天気ですか。ね、佐古さん、お願いいたします。はい、沖縄本島地方、今日1日ですね。はい。中南部、本島中南部ですが、はい、北東の風強く、曇り、夕方1時雨、はい、降水確率が12時から18時までが 60%、はい、18時から24時までが 40%、はい、気温予報としては、日中の最高が那覇で21度となっています。寒い本当に。そして週間天気ですかね、はい、はい、週間天気が、はい、週間天気は明日2日が、はい、これはこっちでいいですね、はい、はい、いいですね、12月1日から6日まで向こう1週間は気圧の谷や湿った空気の影響で、はい、曇りの日が多く、期間の中頃までは雨の降る日があるでしょう、はい、なお沖縄本島地方と先島諸島は、諸島は12月1日から2日は荒れた天気となり、海上はしける見込みです、はい、最高気温最低気温はともに期間の中頃まで平年より高く、平年よりかなり高い日があるでしょう。期間の終わりは平年より低い見込みです。降水量は平年より多いでしょう。はい、ということであまりよくわかんないですけど、一応明日は曇り時々雨、そしてあさっての日曜日も同じく曇り時々雨、はい、ということでよろしいですか、はい、で温度は今日が一番寒いんですかね、21度とかあって、明日は23度、まあ似たようなもん、うん、ですよね。なんか、明日がです、明日2日は日中の最高が21度になりますね、はい、僕気になってるのが日曜日なんですけど、うん、これは何度、はい、3日はですね、曇り一時雨で降水確率 70% ありますが、最高気温は那覇で、24度、あ、一応あったかいけど雨だ、うんうん、になりますね、うん、なんで気にしてるかというと、あの、はい、那覇マラソンが3日なんで、ちょっとそれ気にしてますね。はい、むしろでもあんまり、晴れすぎだとみんな暑くてバタバタ倒れちゃうから、はい、少しは涼しい方がいいと思うんですけど、うん、雨降ったらまたかわいそうな感じがしますけどもね、はい、はい、ということで、皆様本当にお久しぶりでございます、1ヶ月半の充電期間を置いてようやく FM 二来に出戻りいたしました。沖縄観光情報やさやさアンテナセカンドステージの始まりでございます。パーソナリティ私、沖縄観光アナリスト、レンタカーアドバイザー、株式会社青葉沖縄ビッグツアーズ、オムリンこと小村慎一郎と、はい、皆さんお久しぶりですというか、初めましてという方も多いと思いますが、はい、FM二来毎週金曜日朝9時からのサコの音旅ラジオ、をやってます。パーソナリティの、生まれも育ちも茶壇生まれのサコがお送りいたします。サコさん偉いですよね。サコさんは本当に私のこの番組っていうか、はい、最初にこれ始めたの僕いつかなと思ったら2013年の、10月なんですね。そこからスタートして、ほらもうこれプリントアウトしてきちゃったけど、うんうん、その時サーヤだったんですけど、音楽とかこれ、はい、サコさんに聞いて Q シートだよとか言って、これ全部こう作ったやつ、懐かしいです、ね、懐かしいです。じゃあ4年くらい経ってるってことですか。はい、そうですね、しつこいですね、私ね、まだ続けてますけどもね。はい、その時サコさんは局アナだったんですよね。いや、そうでもないですよ。いえいえ、それでラジオってこんなもんだなっていうことで、なんか街角なんとかなんとかってなんかやってなかった、792とかなんとかいろ、毎日、はい、やってましたね。でサコさんの番組を奪って金曜日のこの時間帯撮っちゃったんですよ。だからサコさんちょっと恨まれてたんですけども、私としては助かりました。いえいえいえ、でね、ですから最初の私のラジオの師匠でございますから、このテーマ曲ももともとサコさんがね選んでくれたカチンバの ね音楽ということでね、ということで私なかなかですね、あんまり上手ではないんで、一応観光情報をお伝えしたいと思っておりますので、サコさんに本当に手伝っていただいてということで、はい、私も足を引っ張らないように頑張ります、はい、ちょっとロングランで頑張りたいと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、
特にですね、今日ちょっとごめんなさい、昨日お客様のお付き合いで3時ぐらいまでっていうと警察来ちゃうからあんまり言えないですけどもお話をしてましたんで口が回らないこともあるかもしれませんが、ダイヤルを回さずに55分間、今ダイヤルって回さないですよね。回さないですよ。昔押します。そうですよね、今押すんですよね。はい、55分間最後までお付き合いください。はい、お願いします。はい、さて、はい、今日の番組内容、佐子さんお願いできますか。はい、さて本日のやさやさアンテナの番組内容ですが、はい、オープニングの後新コーナー、佐子の街角探検隊。あら、すごいね。やっぱり佐子さんって偉いんだよ、ちゃんと真面目にこういうのやるんだよ。うん、ちょっとね、自分でこれはもうプロデュースは全部佐子さんですからね。はい、ちょっと頑張ります。そしてお便りコーナー、はい、そして今週の気になる記事、はい、今日は何の日、沖縄観光情報、そして佐子の選んだ沖縄イベントコーナー、はい、まあ、とりあえずこんな感じのですね、セカンドステージ、はい、通算214回、はい、一応通算で続いてますので、はい、はい、今日も茶壇町を加え茶壇二来センター内 FM 二来本スタジオから公開生放送でお送りいたします。はい、ということでオープニングでフリーペーパー沖縄ガイドブックやさって先ほど言ったんですけども、これ佐子さん知ってますよね。はい、ね、はい、これ観光のレンタカー の会社とか、あと空港のコンベンションビューローさんのとことか、はい、結構旅行総合案内所とかそういうところに置いてあるんですけども、はい、一応こちらの方ですね、はい、一応レンタカーでゲット率がナンバーワンというような形でございますので、一応グルメ、マリン、体験物など観光のお客様に必要な情報が満載されております。それでちょっと今回ちょっとご紹介したいのが10月に発行今しております野菜48号というやつなんですが、茶壇町デポアイランドシーサイドがこれ表紙なんですが、でニューフェイスで本当はですね、茶壇町美浜デポアイランドピザサンさんの中に実はハワイのマラサダドーナツの店あったんですけども、はい、すいません、移転しちゃったっていうことだったん で、 そうなんです、ね、昨日行って気づいた、もう直せなかった。なるほど、申し訳ないです、はい、なんかすごいアグネスポーチョギーズベイクショップカフェってハワイのお店の何号店、日本2号店ってあったんですが、なんか大阪の方にっていうことで、はい、うん、なんかその美浜はいなくなっちゃったということで、そうだったんですね。でもね、ピザサンさんすごくね、ここピザ柔らかいっていうかふわふわ、はい、うん、硬いとこは硬いんだけど、はい、すごくこの焼き加減がそこら辺の宅配ピザにはできない美味しさでございます。はい、これからまたね12月っていうことで、ピザでパーティーとかそんなのもありますので、ぜひね、ピザサンさんね、お願いします。それで、はい、安いんですよ、ランチなんて、はい、結構M サイズっていうか S サイズでも M みたいなもんなんですけども、はい、それにサラダがついて、はい、それとドリンク、うん、コーヒーとかいろんなの選べるんですけど、はい、それで1000円です、うん、1枚ついてんのよ、お得、思いっきりお腹いっぱいになっちゃいますけどもね。はい、いいですね。そうです、友達同士でも、そうです。それで今ちょっと苦しんでるのが、はい、実はあそこら辺って外人さんがたくさんいて、はい、そういうエリアなんですけど、はい、ほらなんか事件がいくつか起きて外出禁止とか言って、はい、夜が来ないって、あ、うん、そうなんです、ね、そうなんです。昨日はだから僕も探検隊、もう佐古さんに負けないようにデポアイランドシーサイドのとこずっと行ってましたけども、はいはい、やっぱりうちのお客様でこの屋さんにも乗ってるんですけども、カリフキッチンっていっておしゃれで眉はいっぱいで入れなかったとこが、はい、最近お客さん減ってんですよって言って、うん、だ外人さんが多かった店はみんな大変、大変だから茶壇ちょっと持ちこたえて、だから沖縄市も大変だと思いますよ。そうですね、ね、やっぱりそうです、そうです、ということでね、うん、皆さんね、茶壇町に来て皆さんお金を落としましょう、はい、いろんなもん買ってあげましょう、はい、よろしくお願いします。はい、それではですね、はい、この沖縄ガイドブック野菜の設置場所、佐古さんお話できますか。はい、はい、茶壇町ですとビーチタワーホテル、はい、エッセルホテル、はい、ヒルトンホテル、はい、テラスガーデンホテル、はい、ホテルモンパ、はい、ホテルハンビーリゾート、はい、ホテルアメリカン、はい、宜野湾市ではラグナガーデンホテル、はい、ホテルフェストーネ、はい、ホテルムーンオーシャン、はい、またスタジオすぐ近くカーニバルパーク1階、まあ、ごめんなさい、これはねサテライトスタジオの近くです。失礼しました。はい、二来のサテライトスタジオのすぐもう近くのカーニバルパーク1階、はい、ドラゴンパレス1階で受け取ることができます。はい、そうですね、はい、那覇空港ではコンベンションビューローカウンター、はい、旅行総合案内所、はい、FCC ターミナル売店専用スタンド、
那覇市内ではユイレール各駅、レンタカー営業所30カ所、60ホテル、沖縄本島全域のホテル、道の駅なので手に入れられます。そう、今日もね、あの一人アルバイトさんが北部に配り行ってますけど、はい、実はあのさっきも僕ちょこっと言ったんですが、はい、今日沖縄自動車道大パニック、はい、あの沖縄南と北の間がついさっきまで通行止めだった。で、15キロのって言ったって多分大したことないなと思ってとりあえず乗ったんですよ、はい、それであの北中で降りようと思ったんですけども、はい、ここが渋滞でずらーっと並んでたんで、これやばいだろうと思ってどうせだったらもしかして開通するかもしれないと思って勝負で行ったら、はい、トンネル最初の汽車場のトンネルの手前ぐらいから渋滞が始まって、あららら、うん、で最初はさ降りるから走行車線を走ってたんですけど、はいはい、なんか横だんだん流れがいいんですよ。で途中でライカも越えた次のトンネルの時に車線変えたら意外と流れてきて、それで、降りる時に、はい、やっぱりインターが大渋滞してて動かなかったんですが、はい、ETC の人は真ん中のコーナーから行けるから端の方から違う車線でバーって抜けてギリギリ番組間に合ったということで、本当にギリギリで、はい、最初からサコさんにはもうご迷惑をなので、ちょっとあの私たちまだねちょっと、はい、打ち合わせも全くちょっとしないまま来てしまったということでねまあでもサコさんはねおしゃべり上手ですから全くね問題はないと思います。私の師匠でございますんで、はい、よろしくお願いします。はい、それで、あ、そうだ、ここにちゃんと読むんですよ。沖縄観光情報オムリンとサコのやさやさアンテナということで、皆さんこのラジオですね、今までも皆さんいろいろ聞いていただいてると思うんですけども、動画配信の方でも、YouTube でいつもアップしてます、はい、ですから、しばらくしてなかったんですが、また、今日の夜ぐらいかなアップされるの分かんないけど、はい、ね、それでもアップされますし、あと Ustream というのでも、はい、FM2 来の方でこちら入ってます。あと、はい、サイマルラジオっていうのでインターネットで聞いていただいている方、はい、でも意外とですね、あの北海道のね、北海道から始まって、はい、東京大阪とか聞いていただいているリスナーの方、私も1ヶ月以上お休みしてましたんで、はい、はい、多分もうあいつは死んでしまったのかなということで聞いてない方も多いと思うんですが、生きてますよ。生きてました。体重はそのままで全然減ってませんけども、はい、一応健康に生きておりますので、ぜひとも皆様からのですね、メールの方、はい、ね、元気かなって感じでね、皆さんからいただきたいと思いますので、はい、メールアドレスすいません、佐子さんお願いしていいですか。はい、メールアドレスは fm79@fm-mirai.jp までお待ちしております。はい、これでつくのね。はい、また FM 未来のホームページからも番組へのリクエストメッセージがありますので、リクエストフォームがありますので、はい、そちらからもお送りいただけます。はい、ですね、私が急にあできるって思ったもんですから、はい、まだテレビとかラジオのラテランっていうんですか、はい、あれにはまだ載ってない沖縄の歌って書いてある来週から帰るそうです。間に合わなかったって言われました。今沖縄の歌が流れている感じになってるんですね。そうです、みんな沖縄の歌だと思って聞いてみたら違う番組やってんじゃないかっていう方もいらっしゃ、沖縄の歌の方が良かったのかな。こんなまあ、なんかそんなことないです。今度こっちの番組沖縄の歌っていうテーマにしちゃって、タイトルにしちゃってもいいかもしれないですけどね。はい、そんな感じでございますので、はい、皆様ぜひともですね、皆様のメール、はい、ね、これも多分何週間か叫び続けないと気づいてくれないと思う。そうですね、はい、ね、生きてるよってね。はい、そうです。ね、集まってください。またよろしくお願いします。はい、沖縄観光情報番組オメリンとサコのやさやさアンテーナ、この番組は ABC レンタカー、ABC 空港パーキング、ABC 旅行センター、日本そばダイビング、上昇釜でおなじみ、株式会社 ABC サービス、石垣島ゆいまーる牧場直送の石垣牛金城ビーフが食べられる茶壇町北村の、あ、お腹空いちゃったよ。金城ご協賛ありがとうございます。金城さんありがとうございます、はい、フリーペーパー沖縄で僕やさを発行しております。株式、口が回ってない、ごめんなさい。これは久しぶりじゃなくて飲みすぎです。はい、株式会社青葉沖縄の提供でお送りいたします。それではここで1曲、実は今週末、さっきも言いましたけれども、沖縄では最大のマラソン大会、那覇マラソンが開催されますが、これ那覇マラソンのオフィシャルソングってあったの知ってます、佐古さん。前から知らないです。それもなんと生まれも育ちも茶壇町の佐古さんと一緒、はい、ジャーガルに住んでるんでしょこれ。そうなんですか。はい、ですね。はい、ジャーガル、あ、そうです、そうです、同じ茶壇町出身です。はい、こちら書いていただきます。はい、はい、わからない。はい、わからない、意味がわからない。あ、うん、はい、こ
これのです。大丈夫です。あ、4919です。はい、ごめんなさい。はい、僕がいい、すいません。はい、いいです。はい、どうぞ。はい、やっぱりトラブルが多いですね。申し訳ないですね。はい、僕、4919ですって、これで全部、なんかあって開けられちゃったら全部僕、やばいじゃないですか。はい。そうですよ。はい、言っちゃいけないです。はい、ラジオの中でですね。はい。はい、ということで、これ、ジャーガルっていうのに、名前はシャカリなのね。この人たち。そうです。はい。この子、千秋ちゃんって言ったっけ、はい、で、綺麗な歌声で。うん、昔若かったですよね。当たり前だけど。当たり前です。はい。この前会いました。今も若かったですよ。はい、そうです、そうです、そうです。今はそれなりにちょっと大人の魅力が入って、はい、で、ということで、はい、僕も初めてですよ。だから、那覇マラソンのテーマソングあったのって感じなんですが、空の風っていう曲、準備の方大丈夫ですか、はい、大丈夫ですよ。はい、では、お願いします。はい、空の風、シャカリ。OK です。うん、ちょっとごめんなさい、借りましょう。これさ、意味わかんないんですけど、これ OA 番号って何これ。暗証番号、あ、ロック番号なの。あ、ロックって書いてある。ロックって読めなかった。これ全部僕、ユーストリーム全部な、全部、全部ロック番号ってこと。ダメなんですよ。だってこれ僕キャッシュカードとか全部同じ番号なのに。やばい、あ、やばい、ユーストリームで流れちゃってる。何言ってるんですか。ダメですよ、そんなの。うん、うん、はい、やばいです。はい、でも少しずつ銀行とか変えてます。そりゃそうですよ。うん、ネットバンキングやなんかこんなに、うん、入ってないけどお金別にみたいな感じです。さて、次はさこさんの街角探検隊。はい、そうですね。うん、いけるのかね、大丈夫かね。いけますよ、いけますよ。うん、任しちゃうね。はい、うん、あれこれ、手配が注んどっていない感じでドタバタしていますけれど、頑張りましょう。そうですね。はい、曲は、どうしようかな。最後までじゃないな、一回フルで聴かして、はい、じゃないと、うん、ね、うん、そんなもんですよね。はい、すいません、いくら私がデブでも、冷房、エアコン、寒く、寒いですか。うん、今日多分さ、もうさ、遅刻しそうだったからご飯食べてないわけ。おにぎりいつも食べてから元気になって喋るのに。うん、あ、いい、普通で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 大丈夫。あ、はい、お姉様が来られました。お姉様、はい、あ、お姉様いらっしゃいました。はい、お姉様ごめんなさい、はいはい、ね、写真撮ってもらっていい。あ、もう曲が、あ、大丈夫大丈夫、あと大丈夫大丈夫。はい、もうこの体勢でいいですか。はい、こんな感じで両方入らない。結構離れた感じになりますけど、はい、こんな感じでいいですか。私も持ちましょうかね。おい、すいません、はい、はい、やばいですね。はい、外します。はい、チーズ。はい、OK です。はい、はい、おもちゃと、あ、やばい、あ、これね、壊れてた、壊れてるのしちゃったよ。予定だったんだけど、そうそうそう、壊れてました。はい、わかりました。はい、あ、もう今日死ぬかと思った、高速道路が。はい、ゆりさん、じゃあいつ飲む。あ、そういう話じゃないかとりあえず番組終わってからね。なんか、あ、なんかゆりさん若いね、いいね、なんか今日すごく。あ、いいんですよ、僕のずっと入れてて。あ、ちょっと入ってる。あ、本当だ、入ってる。全部会話がバレちゃってる。あ、別にバレて悪いようなことは話してないから大丈夫。ありがとうございます、いつも。はい、ありがとうございます。なんてドタバタな感じで。うん、じゃあ、行きましょうね。はい。爽やかじゃない、このシャカリの歌。ですよ、とっても綺麗な声、うん。多分、忘年会の打ち合わせに来たんじゃないの、今。違うか。応援歌。だと思いますよ、だと思います。やばいな、この CM 撮り直さないと。すごいジングルが。
生まれもそう、噛んでますね。さこの街角探検隊ということで、なんか新しいジングルもかっこよくて、自分のコーナーおしゃれな音楽流してんじゃないですか、随分。そうです。あら、演歌流したらどうしようかとも思ってましたけども、うん、おしゃれですね、音楽、さすが。でもこれ、ユーストリームや YouTube の人、全く分かってない、曲が流れてないですからね、ごめんなさいね。はい、おしゃれな。はい、このコーナーは、私、佐古が、北谷町をはじめ、嘉手納町、宜野湾市、沖縄市などなど、気になるお店をチェックし、インタビューにお出かけするコーナーですよ。さて、私、佐古ですね、記念すべき第1回、小村さん、どこ行ったと思いますか？分かってますけれど。はい、多分今日は1日だから、なんかそういうイベントがある、はい、お店じゃないのかな。そうですよ、明日の、はい、明日、まあまあ、聞いてからですね、はい、ヒントは石垣牛です、石垣牛ですよ。はい、はい、では、お聞きください。はい。なんか止まっちゃってるな、時間経ちすぎて。あれ、すいません、なんか流れが。大丈夫です。いきますよ。よいしょ。はい。金城さんにやってきました。今日お話をしてくださるのは焼肉金城の金城です。はい、よろしくお願いします。お願いします。まずはじめに通常のメニューについてまずお伺いしたいんですけど、どういったメニューが？ステーキ、はい、焼肉、あとしゃぶしゃぶ、すき焼き、うん、お肉料理全般ご用意しております。焼肉でもいただけるし、はい、すき焼きも OK、はい、なんってことですよね、はい、でしゃぶしゃぶ、ステーキもいただける、はい、どれも美味しいっていうのはもう本当に分かってるんですけれども、お客様がオーダーする際にスタッフさんがこれぜひ食べてほしいなっていうのがメニューとかあったらちょっと教えてほしいんですけど、はい、お昼におすすめの熟成和牛ステーキ 200g です、はい、これはなんか数量限定なんですか？はい、そうです。お店で熟成させているので、うんうん、数量限定なんですけども、うん、ぜひおすすめで、柔らかいお肉です。はい、じゃあもう一つよかったら教えていただけますな、これもおすすめだよっていう。石垣牛すき焼き御膳です。石垣牛、はい、すき焼き御膳、あ、はい、もう名前聞いただけで美味しそう、はい、あ、こっちもおすすめ、はい、もうぜひ食べてほしいなっていう、はい、もう全部ね、どれも食べてほしいっていうのはあると思うんですけど、まあ、スタートとしてまずこっち先に食べてもらえたらなって感じですかね。はい、はい、分かりました。コースのメニューとかもあります？コースのメニューもご用意しております、うん、でコースのメニューって大体そうですね、お手頃な価格、またこのおすすめメニューとかっていうのがあれば教えていただきたいんですけど、はい、特選肉盛りというメニューがあります。これを頼んでいただくと、うん、お肉の盛り合わせはもちろん、うん、サラダ、ナムル、キムチなど、はい、ご飯、スープまで全てお楽しみいただける内容になっています。大体何名様でおいくらぐらいですか？3、4名様で2万9800円です、はい、あ、じゃあモアイとか、ね、はい、いいですよね。コースで他にこのご家族に、お手頃な感じの、ありますか？はい、ファミリーセットです。あ、ファミリーセットは大体こちらも 3,4 名様、はい、で、メニューはどんな内容になりますか？特選のお肉とアグー豚、はい、鶏肉、あ、じゃあサラダなんかも入っている、はい、ついてます、などなどですね。でこちらは1万2000円、はい、ということです。あ、じゃあ何かお祝いの席とかね、ぜひ、ご利用していただけたらなと思います。では他にもランチメニューとかもやっていたら教えていただきたいんです。ランチメニュー、牛丼、ハンバーグ、うん、焼肉定食はもちろんなんですけど、はい、結構いろいろ単品でご用意している、はい、でその中でまたランチメニューの中でもおすすめなものってあります？石垣牛ハンバーグ、ハンバーグ、はい、デミグラスソースなんですけども、はい、ハンバーグもお店で手作りで、うんうん、鉄板あちこちで出しております。ちなみにおいくらぐらい？はい、1600円です。1600円、はい、あ、いいですね。石垣牛ハンバーグステーキと1600円でいただける、はい、美味しそう。ではさて、ここからなんですけど、今週もイベントがあるって聞いて今日来たんですけれど、はい、そちらについてちょっと教えていただけますか？はい、はい、
12月2日土曜日、うん、石垣島金城ビーフ味わい会第1回を開催いたします。ゆいまる牧場プレゼンツの石垣島金城ビーフを味わう会は、生産者の金城俊則が皆さんの前でお肉をさばいたり、ちょっとお肉の豆知識をお話しさせていただいたりして、みんなで金城ビーフを楽しむ会となっております。なるほど。あ、じゃあそのお肉についてこの部位はこうすると美味しいんだよとか、そういったのも聞ける感じですか、ね、はい、そうです。一頭丸ごと扱う近所だから、お肉のすべての料理を皆様に一緒にお勉強しながら、そしてそれで料理をされたお料理を食べていただく。そうですね、お料理を楽しむ会というよりちょっとお肉の知識をみんなに知ってもらって、そしたらまたそれを聞いて食べるとまた一味違った楽しみができるんじゃないかなというので、お肉が好きな方は見逃せないイベントになりますよね。なるほど、分かりました。じゃあ、日程教えていただけますか。12月2日土曜日12時半から2時半まで、はい、12時受付で要予約です。場所は、石垣牛専門店の茶炭販売通りの焼肉金城です。気になるお値段なんですけれど、はい、はい、会費5000円でワンドリンクお土産付きです。お土産までついてるんです、はい、すごいでこちら要予約ということなんですけど、はい、当日はやっぱりいつもと違うメニューなんかも、あ、はい、もう当日限定のメニューで、うん、考えてます。あ、なるほど。あ、じゃあいつもとちょっと違った金城が味わえるって感じですかね、はい、そうです。なるほど、分かりました。ありがとうございます。あと何かリスナーの方に伝えたいこと。焼肉金城のお肉は石垣島のゆいまる牧場という自社牧場で生産管理をされた、安心安全な長期肥育のメス牛のみを取り扱っているので、ぜひこの機会に焼肉金城に来てください。はい、このメスっていうのは違うんですね、少し。あ、違います。メスの方が肉質が柔らかくて、やっぱり人間と同じに例えて、ちょっと柔らかくて、男性の筋肉質なんとはちょっと違ってて、まあ、お肉はお肉なんですけど、口当たりとか、あと油の質も大事で、油がちょっと悪かったら胃もたれしたりするんですけど、うちのお肉はその油も良質の油になるように、食べ物、普段からの牛さんのご飯っていうのにも気を使っていて、発酵飼料をあげたりとか、米かすとか酒かすを与えたりして、口当たりのいいお肉を作っています。はい、ありがとうございます。で、2日の予約についてはまだまだ、はい、応募、あ、まだ予約可能ですよね、はい、大丈夫です、はい、あります。でも、はい、このラジオ聞いたらね、早めに予約してください。はい、はい、じゃあ今日は、焼肉金城の金城さんにお話を伺いました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、大丈夫ですか。はい、金城俊則社長との語らいも楽しみながら、希少部位やこの日だけにしか味わえない限定メニューに舌鼓を打っていただきたいと思います、うん、詳しくは焼肉金城電話 983-7566 番までお問い合わせください、はい、さあ、それで、はい、いつもさっきも例えば、うん、熟成肉のステーキとか言って、はい、さっきこれ、うん、金城さんの娘さんですよね、はい、お話したのね、はい、娘さんが言ってたんですけども、はい、これお肉これ例えば3800円するんですよ普段、はい、で実は、はい、毎月1日は お肉焼肉半額デーなんです。焼肉だけですよ、はい、ハンバーグなんか別ですよ、はい、ランチのメニューじゃなくてお肉
で逆にそのお肉の中にホルモン盛り合わせとかそんなのもあって、そういうすごいですね、ここのホルモンすごいレベル高い。もうあとお肉の方もやっぱりさっきね、あの金城さん言ってましたけども、お肉のクオリティがやっぱりあの他を落とすわけじゃないですけども、クオリティ全然違います。ですからこの、お肉を楽しむ会、これも明日なんですけれども、これ5,000円、高く見えますけど全然高くない。ちなみにこのクラスのもの、西麻布とかそれで食べたら2万とか3万とかするクラスのものが5,000円で食べられると。ましてね、金城社長のお肉の気持ちがすごく伝わると思いますので、私もお邪魔しようと思ってますので、はい、ギリギリの到着すると思いますが、そちらの方皆さんぜひ、で今でも、予約、もう当日はもうお肉のね、部位ちゃんと切らなきゃいけないから、普段食べられないね、この希少部位が食べられるということなんで、ちょっとぜひともまだ募集してますので、よろしくお願いします。あと今日はお肉半額デーでございます。ちなみに1日っていうことは次はいつ？え、1月？うん、やるんだ、ここ1月1日も。あ、来るんですね。1日な、正月なのに半額。正月に。うん、やる。で、僕はここでお餅つきとかたまに。うん。そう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 。それ参加したことあります。はい、インタビューの時にも毎月1日も創業当時から、お客様感謝デーとしてということで。そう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 。僕はね、おすすめなのが、金城ステーキって言って、普段だったらばやっぱりその3800円とかなんかそういうお肉があるのが、それが半額で2000円ぐらいで食べられるんですけども、このお肉のクオリティ自分で焼くんですよ。もうサシが入ってて最高のお肉使ってますね。もうこれはランチやなんかに出てくる1800円ぐらいから食べられるんですけども、このお肉に関しては悪くはないです、石垣牛だから。だけどどっちかというともものお肉とかそういう部位が多いんです。だからそれでもね、全然この味わい、この育った環境が違うから、はい。じゃあ今日どうします、この後行った方がいい、行った方がいいと思います。はい、うん、もう1日だからもう普段はダメですけど、はい、ちょうどそうです、2人で1人前分の料金で食べられますから ね、そういうの食べてみたらいいと思います。これからね、忘年会シーズンですから、先ほどお話しされてましたコース料理も忘年会新年会シーズンに向けてぜひおすすめですよね。飲み放題のメニューもありますから、そうそう、それでね、やっぱりクオリティが高い、まあ、お値段、正直言ってそこら辺の食べ放題と比べたら高いんですけども、だけどやっぱりそういう時ぐらいっていう方はぜひおすすめでございますので、ね、焼肉金城さん、茶谷町北前、どんなんてあれハンビータウンのすぐ近くかな、あそこね、ありますので、ぜひ、ね、ご予約の上、明日のイベントもそう。で、今日は、結構混むと思うんですけども、焼肉半額ででございますので、はい、ぜひこっちもお召し上がりいただきたいと思います。はい。はい、こういうの何毎週やるの？いや、違いますよ、私。これ、佐古さん、体持たないよ。大丈夫です。大丈夫？はい。うん。はい、みたいな感じで、記念すべき第1回前なので、いっぱいいっぱい頑張りました。そうですね。あ、でも、はい、途中から今日楽してんなって言われないようにぜひともまた、はい、レポート続けていただきたいと思います。ありがとうございました。ぜひともということでお願いいたします。はい、それではですね、ここで 曲っていうか CM か、はい、そうです、はい、CM、はい、はい、というわけで続いてのコーナーですね、うんうんはい、ということで、ね、みんなお便り来てないでしょ、お便り番組やってないと思ってるでしょ、やっぱり来てません。あら、どう言いますか、これどうしましょう。やばいですね、ちょっとこれメール打つしかないね。来てますよ。てっちゃん、私がね、ちょっと検索の仕方が日付を上にしちゃった。はい、はい、来てます。うん、そう、そっち先でいいです、はい。よかった、生きてるって分かっててくれたんですね、はい、まずは、はい、今おっしゃったてっちゃんです。はい、はい、おもりさん、さこさん、こんにちは。やさやさアンテナ復活おめでとうございます。はい、1ヶ月間待ってました
たよ。さこさんを迎えてのやさやさアンテナ、これから楽しみです。今日もちばりよーということで、てつ師匠からやってきました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。てっちゃんね、最近だから売れっ子だから、うん、豊見で収録11時からあったって言ってた。そうなんですね。そうです。こちらこちらすごいですよ、てっちゃんは頑張ってます。はい。そして続いてが沖縄移住計画ありさん。あらー、はい。ご無沙汰しております。オムリンさん、サコさん、東京から沖縄移住計画ありです。お久しぶりです。今日は沖縄寒いみたいですね。寒い、今日半袖で失敗したと思って私とオムリンさん全然格好が違う。はい、なんか、はい、なんか北海道と九州の人が一緒にやってるみたいな感じですね本当に、はい。セカンドステージも楽しみにしていますよ。はい、ということでメッセージいただきました。ありがとうございます。またお昼聞いてください。本当ありがとうございます。嬉しいですね。はい、ああ、そうですか。多分あの忘れてる人が何人かいるので、ぜひよろしくお願いします。本当は北海道の人聞いてたら、北海道の方も今寒いだろうから、そういう話題も、ね、沖縄で北海道の話題するっていうのもまた面白いと思いますので、ぜひともまたお願いいたします。はい、それではですね、気になる記事っていうか曲のセンスいいですね。なんか雰囲気的に、うん、健全な番組のような感じがする。うん、あのユースト聞いてる人申し訳ないんですけども、非常にね、すごいですね。はい、いい感じです。はい、それで、今日ですね、いくつか、話題があるんですけども、今日の新聞にも載ってたんですけども、沖縄に来る人の数とハワイに来る人の数が今同じぐらいだよって見ました。はい、これは、今年の1月から9月ということで、2017年入館顧客をお手本とされていたハワイを超える可能性が出てきたということで、1月9月の累計、沖縄が前年、同期比、8.9% 増の711万5500人で、ハワイは 4.9% 増の701万1706人ということで、沖縄がリードしてんです。10万人勝ってる。すごい。そうだけど、10月から意外と沖縄弱い。今回はあの那覇マラソンとかあるんですけども、修学旅行があるからでも勝てるかな。どうでしょう。うん、だけど向こうも、うん、あの12月ホノルルマラソンとかあるんじゃないかな。うん、そしたら向こうも行けるっていう感じなんですけれども、でもね、やっぱり見習わなきゃいけない。で、あとこの年末の動向で、やっぱりあれじゃないですか、よく日本人はあの芸能人とかなんかみんなハワイ行くじゃないですか。沖縄じゃなくてハワイ行くじゃないですか。正月あのハワイで過ごすことがステータスになってる方たくさんいらっしゃいますよね。だからやばい、この10万人ぐらいの差じゃやばいなって感じだけど、これね、人数は超えたけど、だけど実際にじゃあ滞在日数と消費額、そうなんですよね。沖縄は 3.7 日に対してハワイが 8.9、 やっぱり長期滞在なんですよ。それでお金、沖縄の場合75,000円、はい、うん、でも75,000円でも使ってる方だと思いますよ。そうですね、ハワイ21万円って、まあでも長いから1日あたりで締めたらそうなんですけども、はい、それで外国人の比率、はい、沖縄はこれでもまだ 24% ぐらいって、だから4分の1が、はい、外国の方ですよね。ハワイは 40% が外国の方ということでございます。はい、いいですね。ちょっと頑張って。でもね、沖縄とハワイね、仲いいし、あの結構あの食べ物やなんかも似てるしね。あ、そうなんですね。はい、そうです、そうですね。僕は若い時に3回か4回行きましたけど、はい、でもお客様はやっぱりハワイって、僕旅行業もやってますけども、はい、今回なんか一つ、年末、はい、なんか仕事が終わる時研修旅行って言ってハワイ行くグループあるんですけども、はいはい、いいですね。なんか見てたらもう思い出しましたよね。はい、旅行会社っていうのは行ってなくても行ったふりするのが商売ですから、じゃないと例えば急にヨーロッパの端の方の国行ったことないよ、だけどお客さんにはやっぱりここ素晴らしいんですよ、ここがって。でもハワイは本当に行ってます。はい、ハワイ、グアムとかそこら辺も行ってます。で、僕意外なことに香港行ってないんです。うん、行ってそうだし、いろんなものそこで食べてる。だけどいかにも行ったように見せるのが旅行会社の腕でございますので、はい、まあですからね、ハワイいいですよ、やっぱりね。僕
ハワイで正月過ごすぐらいのね、やっぱり生活ね、してみたいですけど、私ども実は観光客がピークの時でして、年末年始この沖縄ガイドブック安さ配らなきゃいけないんですよ。ましてはこの次の号が出る時でございますんで、みたいな感じですね。え、この曲バックはこれ、はい、え AKB、 そうです、そうですよ、ね、はい、あーいいねこれは、はい、僕の好きな曲ばっかりですけどもね。はい、あとですね、いくつもあるけど、佐古さんのコーナーもあるからな、うん、どうしようかな、たくさんあるんで、もう選べない。いや、ぜひぜひ何か。でもね、今回は、那覇マラソンがあるんで、多分本当のイベントは少ないはずなんですね。あとガソリンが今高いですよとか、そんな話はしちゃいけないのかな、はい、とか、今沖縄高いんですよ、生成施設が、やめちゃったから、沖縄でだからそれ高くなったんですよ。なんとか石油だかなんとかっていうのが、はい、それがないから高くなったんですけども、あともう一つ、はい、スマホの利用者が、6000万人を突破、日本ですね、トレンド2017年上半期ということで、どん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 伸びてます。ですから今パソコンよりもスマホっていう時代になってます。だからやっぱり時代的にはね、どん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 旅行の情報も何も全部ね、こういうねスマホを使いますよっていうことで、佐古さんスマホは持ってんですか？持ってません。固い人だね。ガラケーってやつですか？あ、これもいいとこありますか？でも佐古さん iPad あるからそれと使い分けてるんじゃないですか？そうです、そうです、ね、でも本当は、いや、でもやっぱりね、私は多分固くなり、このまま次ガラケーにまた戻しますよ。あ、時代的には渋いですよね、佐古さん、さすが師匠でございます。はい、あと、はい、年末年始の海外の旅行先っていうことで、こちら調査したやつ、12月の30日31日出発分の、航空券の検索数に基づくということで、1位が日本ですよ。1位がバンコク、タイです、ね、これに行く人が多い。2位が台北、3位がマニラという形で、4位にホノルルって、やっぱりアジア行く人で何が欠けてるかって言ったら、ソウルとか韓国ないんですよ。ですね、今までは韓国行く人たくさんいたんですけども、うん、戦争が起きそうっていうのもあるんですけども、ね、なんか、そうです、そうです、なんかそれもあって、あとなんかオリンピックの関係で値段が上がっちゃってるんでね、ちょっとそこら辺があると思います。はい、あともう一つ、ね、就活って知ってます？就職活動じゃなくて終わる活動。わかりますよ。最近なんかよくテレビでね見かけますけど。そう、なんかコマーシお墓のコマーシャルで、はい、柳たくさんとか言って、はい、なんかある人北海道の人なんでしょ。だけど自分の死んだ時のお墓とかそういうのを全部計算してっていうコマーシャルですけども、はい、皆さんはどうしてますかということで、就活の授業を本格化、クラブツーリズムってもともと金通だったところなんですけども、はい、メモリアルというね、就活授業を本格展開するということで、はい、シニア層を中心とする顧客の人生そのものに寄り添い、最後の時までをカバーする総合サポートを行うことっていうことで、生前葬もやるって、あと自分史作りやるって、自分史、あるんですね、うん、で、そうそうそう、でもみんな生きてる人に香典持ってくるかな厳しいですね、うん、これでもさ、死んでからだとさ、見てて、そう、ね、うん、そうですね、本来は生前葬の方がいいのかな、どうなの、それで俺に1000円しか入れてねえのかよとかそういうの言えますからね、生きてたら、うん、そんなのもありますからね、はい、沖縄の場合は包む のみんなちょこちょこ行くんです、その代わり、だから何にも言わないと1000円なんですよ。ね、それでなんか会社とかなんていうとか5000円出すとか、会社の社長さん5000円とか、もう安いですよね。内地はね、一番安くて3000円ぐらいかな。北海道も安いはずですね。まあでもあれですね、もうちょっとまあ、なんか自体に行けないときはやっぱりまとめてポンっていう感じもあるんですけど。そうですね、うん、はい、まあそうですよ、でもたくさんいろんな人を、でもさ、結構遠い人、自分のさ、家族だったらあれだけど、おじいちゃんおばあちゃんとかその親戚が亡くなって、それも会社の人がみんな包んでるとかな、結構遠い人の部分も面倒見るのね。ね、沖縄だからすごいなと思って、うん、だからなんか生前葬面白そう、誰も来なかったりなんかして俺の時はなんかそんな気がします。僕孤独死ですから、うん、
白骨で発見されそうな感じでございますので、そんな感じでございます。一応気にしてくださいね。あの連絡が何にもなくて、あの金曜日迎えたら、その時はあのお家で静かに冷たくなってると思ってください。はい、はい、最初からこんな話題なんですかね。はい、あと沖縄県も今度観光税っていうのを取られる可能性、21年度からっていうことで宿泊税が有力なんですけども、はい、泊まる人にお金取りますよということですね。はい、あとそんなところかな。もう結構喋っちゃったよね。はい、はい、じゃあこれ隙間で一曲、さこさん一曲選んでくれたって。さこさんのセンスちょっと聞いてみたい。今日何？はい、ではお届けします。もうクリスマス時期ということなので、はい、もう12月ですよ。早いですね。やばいですね、はい、僕サンタ、うん、やばいです。老人会とかそういう慰問じゃないですけど、はい、もう4本入ってます。すごい、はい、大人気ですね。うん、もうサンタと体がちょうど合うってなるほど、はい、じゃあ、はい、そういうわけで、クリスマスソングからお届けしたいと思います。はい、バックナンバーで、はい、クリスマスソング、はい、はい、これ一番で切りましょうね。はい、で私その間に、そう、この間もユースト入れてますよね、はい、普段ユーストはずっと入ってますよね。すよ、僕もマイクだからちゃんと違う曲聴いてる人は、だからさっきもだから僕コーナー、はい、あれはユーストは入ってんの？あ、あれも入れてます。あ、そっかそっか、じゃなかったらあの空間みんな空間で何なんだろうってことですよね。さーっとだって切られちゃうパターンだから、私たちの音とかぶせながらユーストでは、うん、近所さんのお話も入ってます。そうですね、それでちょっと前後バタバタしたんです、スイッチを切りに、はい、そうですね。で横で、これ何言ってんのとか、金城さんみたいな感じの場合はいいんだけど、そうじゃないところで全く喋れない人もいるわけですから、はい、そういう時はこっちでフォローで喋ってあげるのもあるから、はい、音は、重ねてください。マイクも入れましょう、ね、そうですね、はい、そしたらちょうど間もつなげるし、はい、みたいな感じでお願いいたします。いっぱいありますね。うん、たくさんあるのよ。だから本当は先には来週の渡してあげたいぐらい。待ってください、あまりにも急すぎて、うん、選べないでしょ。うん、でも十分しゃんで、まあ多分量的にはちょうどあと12分だから、そのぐらいの尺のものですよ。雰囲気的には10分ぐらいのもの。読みながら行きます。うん、それで行きましょう。大丈夫ですよ。茶炭だから茶炭祭り入れた方がいいですよ。はい、あとなんかここで健康祭りみたいなのやってるんでしょ今、はい、ここ。これはですね、うん、ちょっとたまたま原稿があるので、うん、うん、じゃあそれも含めていいんじゃないですか、そろそろね。いいですね、ちょっと待ってくださいよ。いいです、よくないですね、うん、はい、よくないですね。はい、じゃあ行きましょうか。はい、これはコマーシャルはいいですね。はい、沖縄ガイドブックやさプレゼンツ、サコが選んだ沖縄のイベントコーナーって言うんですけど、はい、すいません、そこがありましたね、私ね。はい、そうなんです。次回から一緒に合わせるように、はい、よろしくお願い。いや、一緒に合わせなくて、サコさん一人です、ここ。はい、多分読むとこ忘れてると思って、はい、そう思って今読みました。ありました、ありがとうございます。はい、そうです、大丈夫です。はい、というわけで、今週のイベントコーナーですけれども、はい、まず今週のメインはやっぱり那覇マラソンなんですよ。で、これが何万人いつもあって、あと周り見る人も含めて交通規制がされてて、空港にだから今旅行に来てる人は帰るとき少し早めにやんないと、レンタカー会社までまっすぐ行けない、あのオロクバイパスとか、はい、そういうなんか最後の方のが一部交通規制してるから、やっぱりちょっと余裕持って、日曜日は帰られた方がいいっていうような感じでございます。わかりました。じ
はい、ちょっとお出かけの時にね、交通のなんかチェックなんかもしながらお出かけした方がいいということですね。はい、那覇マラソンは、これは、12月の3日の日曜日みたいな形でありますよね。はい、はい、それで、何時からっていうか、いつもの通り、ね、うん、あまりの資料の多さですね、はい、私今あのパニック状態でございます、うん、これはいつもあのなんか9時8時半スタートとかなんとかって、あ、はい、これがある、これくらいな、那覇マラソン迂回道路とか全部僕新聞に入ってたので全部持ってきた。あ、那覇マラソンコールセンターみたいのもあるわけ。なるほど、はいはい、うん、そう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 、これが那覇マラソンの資料、もうガサガサ聞こえてると思うんですけど、リスナーさん、はい、すいません、バタバタでなんでいけないかちょっと今日だから僕がギリギリだったから資料も全部持ったんですいませんね、本当にね、はい、お聞き苦しい点多くて、9時スタートですかね、はい、で3時15時15分がゴールってなっていますね。うんうんうん、うん、はい、でコースはもうあのやっぱりあの、ね、那覇マラソンのあれ確認してください。南部ですね、はい、あの平和あの記念公園が折り返し地点になりますから、そこら辺は結構大変、あと帰りの方は、糸満街道というか、オロクバイパスの方通って帰ってきますから、そこら辺が厳しい、あとオロク駅前なんていうのもやっぱり片側が、規制されておりますので、レンタカーで帰る方はぜひとも日曜日ご注意いただきたいと思います。ちなみに明日は飲み屋さんガラガラのはずです、那覇市内みんなだってマラソンの前の日飲まないじゃないですか。ですね、はい、そうです。だから私たちが頑張って飲み行ってあげないといけないんです。ちなみに小村さんはマラソンは人生の中でありますか？マラソンしたこととか。中学校の時はこうそんなに太ってなかったから、はい、その時はした覚えがありますけども。マラソンの中で陸上をやってた。うん、そんなことないですよ、普通に。だって中学校とか小学校とかマラソン大会ってあるじゃないですか。あの学校のね、うん。ではなあ、もう絶対嫌だ、もう何のメリットもないっていうか、あ、そういう違う、体に悪い、倒れちゃう、松村みたいになっちゃう、あ、ね、そうそうそう、あのオムリンさんね、あ、はい、野菜もあまり食べないからね、はい、野菜も食べてくださいよ、で健康的になってマラソン、うん、ぜひチャレンジしてください。また食べ物の話しないでくれてる、お腹空いてんだけど、はい、今日は、はい、じゃ続いてなんですが、はい、はい、これが今週というより11月の23日から開催されてるんですが、はい、東南植物楽園で、はい、光の3本、うん、イルミネーションね、始まったってことね、はい、カップルからファミリーまで3世代で楽しめる植物園ならではの温かみのあるイルミネーションということで、今年は日本最大級となる、これは何だろう、なんて読むんでしょう、小高約30メートルの琉球金、これは調べとけばよかったですね、はい、全く漢字が読めないの自分で暴露しちゃっただけでございますので、琉球観音菩薩像も12月中旬以降お見えということで、お目見えということですね、うん、こちらもぜひあのファミリーで行ったことありますか？行ったことは、あ、あります、あります。それで、はい、もうね、すでに始まってるイルミネーション、カヌチャも始まってるんでしょ？始まってますね。あと、あれ、始まってるの？うん、始まってます。11月からやってます。それで、はい、あの、あそこ、どこだったっけ？沖縄マリオットの隣っていうか、かりゆしビーチのとこ、ね、かりゆしミリオンファンタジーかな、これ入場無料でむちゃくちゃ綺麗です。それと今日から読谷の番組でもやる、あの琉球ランタンフェスティバル、はい、今日じゃない、明日からだ、明日から、はい、あの読谷夜明かりプロジェクトということで、はい、中国はほらランタンとか言ってよく台湾やなんかも、はい、あの9分とかああいうとこもそういうのみんな9分とか8分とかなんかいろんなのあるんですけども、はいはい、そんなのがあるんですけども、やっぱりこのねランタンを、沖縄でもということで琉球ランタンということで、これはあの場所もう一度読谷村の、紫村でやります。だからちょっとこれは見てください、もう差し上げますから、いいですね、はい、勉強してください、はい、これ喋らなかったら多分読谷の番組で殺されちゃいますからねこれ絶対抜かないでくださいね、ですね、はい、だって園内もすごくね、雰囲気がある中でまたこんなランタンなんて素敵ですね、はい、はい、あとですね、今週は、はい、あの茶壇町が実はいろいろあるんですよ、はい、そうなんです、今ちなみにここなんかやってますよね、このスタジオの周り、なんか食券とか売ってますよ、なんか、茶壇健康福祉祭りが明日、はい、明後日あります、じゃあなんでここでちょ違うのやってんの、これ今は多分準備じゃないですか、この明日に向けての、はい、なんか沖縄そばとかって売ってるんですかっていうか、なんかそんなのある、ね、明日からなの、はい、12月2日ですね、あの、はい、朝10時から16時まで、そして12月3日は10時から15時までなんですが、はい、はい、2日は、
特別ゲストにオッティ・ブヒーさんがいらっしゃったり、あと大道芸人のたまブヒーンってあの豚の格好した人ですよね。はい、私より痩せてるな。はい、うん、で、あの大道芸人のたまんちょさん、はい、聞いたことあります？あ、あるあるある。はい、たまんちょさんが聞きます。これが、2時半からですね、3時半ぐらいがたまんちょさんが、3時半がたまんちょさんですね。はい、で3日は、特別ゲストに1時半から松田ひろちさん、これギターですね、はい、と松田しのぶさんのライブがあります。そして2時15分からデイゴ娘さんのライブがあります。このギターのおじさん知ってる。そうなんです。どっから弾き語りだかなんかや、はい、聞いたことある。とても有名な方ですね。うん、いい人よ、人間的にも。そうなんです。うん、気使える人です。はい、で、そしてですね、明日は美味しい島野菜料理の試食なんかもあります。っていうか、なんか番組がさ、3日ですね、どんどんなんかローカルっぽくなってるね、今日。ローカルです、めっちゃ。で、まあ、あの明日はですね、この2日3日子ども消防士体験なんかもあるので、お子さんも一緒にね、はい、ぜひあの足を運んでいただきたいと思います。場所がこの茶谷未来センターで行います。はい、もうね、だって他さ、はい、あのもうマラソンがあるからあんまり行けないから、うん、ね、ちょっとぜひね、あのそちらの方もということです。あとね、あれよ、あの美ら海水族館のあのイルカのおきちゃんショーもクリスマスバージョンに今日から変わってます。ここら辺もぜひあの沖縄来た時は見ていただきたいなというところです。はい、あと今日から明日からかな、はい、あの茶谷のイオンの茶谷店、はい、ここむちゃくちゃイベントやってますよ。芸能人も呼ぶし、はい、踊りもエーサーもあるし、はいはい、たくさん入ってます。だから、今年だからイオンの茶谷店、ぜひとも、ね、ライカムじゃないですよ、茶谷店でいろんなイベントやってます。はい、はい、もうこれはぜひおすすめでございますよ。はい、で、まあ、そろそろですね、なんといろいろお話ししたいんですが、もうそろそろエンディングの時間が、これって何秒で終わるの最後？ですね、あと3分40秒です。あ、そんなにあるじゃないですか。はい、僕いつも30秒前に気づいてやばいっつって。そうなんですね。まあ、大丈夫です、余裕持ってください。はい、はい、そろそろエンディングということなんですが、はい、はい、あの小村さんどうですか？あ、今日ちょっとバタバタでしたね。そうですね。はい、私ご飯食べないで来てるからちょっと元気もないです、はい、2日酔いも含めてです。イベント情報なんかもっとお届けしたかったんですけど、うん、なんせですね、原稿がもうバラバラになってまして、もうちょっとちゃんとお昼の時間に整理して立ち直って読みたんの番組に行けるようにしないとダメです、これは、はい、ね。ということで、ちょっとタイプあの曲屋なんかも、やっぱり佐古さんセンスいいねっていうと、なんかあの昔の人が悪いみたいなんですけど、そうじゃなくてすごくね、あの今風でなんとなくいい番組みたいな感じが、はい、いい番組みたいな感じがしてきました。はい、一応この番組ではですね、皆さんからのやっぱりこのリクエストもそうですし、やっぱりメールがね元で、あちこちの話題、今日大阪どうですよ、今日東京どうですよ、なんていうのも含めて、そうすると今だって先週あたりはだって紅葉だったんですよ、あの京都とかものすごい、でも外国人の方が多くてスーツケース持ってて邪魔で大変って、バスが乗れないとかね、そんな問題もいろいろ起きておりますけれども、まあ季節どんどん変わって、あと1ヶ月今月もというような形でございますので、師走忙しいですよね。お昼ラジオなんて聞く時間もない方もいると思いますが、ぜひともこの番組ね、末永く私の生ある限り、はい、亡くなっても佐古さんがやってくれると思う。いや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 、うん、あのその時あの僕 の, あの写真置いといてくれたらいいです。はい、あ今日違う、だって就活の話したから、なんか考えなきゃいけないと思って ね、はい、ということで、そろそろエンディング締めますかね。はい、時の経つのは早いものっていうことで、はい、はい、お願いします。お願いしますって、なんでさね、僕さ台本みたいなの作ってんのに戻れないの。常にアドリブでやってたので、あそうか、パーソナリティって普通あのそのままアドリブで喋り続けるよね。原稿ですね。はい、時の経つのは早いもの。今週もエンディングのお時間になりました。はい、今後とも沖縄ガイドブック、やさ同様、当番組をよろしくお願いいたします。はい、ということで、沖縄観光情報オムリンと、やさやさアンテーナ。この番組は株式会社 ABC サービス、焼肉近所のご協賛ありがとうございます。はい、フリーペーパー沖縄ガイドブックやさを発行しております、私どもの会社株式会社青葉沖縄が一応提供もしておりますので、はい、よろしくお願いします。私ですね、日曜日は、ボランティアスタッフみたいな形で、はい、那覇マラソンのボランティアで応援する人に僕はいつもお菓子を持ってってあげてる。ああ、
なんかさ、水をこうやって配ったりとかさ、みんなボランティアなんですよ、あれ。いろんな方があって、沖縄県のレンタカー協会がいつも、配ってるんですよ、水。もう。で、その時に、その人たち疲れるの、結構。だから、その人たちにお菓子、甘いの持ってってあげて、そう、毎年これが恒例になっておりますので、日曜日は私はそういうふうに現場に入ると思います。はい。はい、ということでございます。はい。じゃあ、今日はこの後、もう時間ないんですけど、この後、そうですね、焼肉機長さんの、1日だからね、はい、やっぱり行かないといけないでしょうね。はい、それでは皆様良い週末を。 See you next chance。 バイバイ。どっちの色だかわからない。はい、はい、終わりですかこれで。はい、音を下ろしていただきました。ちょっと待ってくださいね。はい、お聞きいただいてありがとうございました。